ったのか。待っていたぞ。成長したらしいな。実に。てめえ、この野郎がシーザーを。落ち着いてジョジョ。ワムーより床を見るのよ。この部屋には呼吸の気配は何十とあるのに。こいつか。なるほど。女にしてこの冷静なる判断力、洞察力。ジョジョとシーザーを短期間にあれほどの戦士として育てられるわけだ。それにこの微妙な呼吸の気配を感じるとは。なんだ、こりゃダメだ。100対2、リサリサ、もう勝てっこねえ。お待ちを、カズ様。ぜひ戦いの許可を。ならぬ。我々の目的はあくまでエイジャの石石を手に入れること。忘れるな、ワム。はよし、二人を殺せ。私たちを殺したら石石は永遠に手に入らないわよ。待て、なんだと。女、石石は次元装置で爆破されるわ。女、はったりはやめろ。爆発はほんの小さなものよ。でも石石に傷をつけるには十分。だからといってこのまま生きて返すわけにはいかぬ。そこで提案があるわ。石石をかける。何？どっちみち勝者が石石と未来を手にするのだわ。これですっきりするわ。石石を手にするのがあなたたちか私たちか、生き残るのが柱の闇の一族か私たち人間か。この女。ワム。女、いい度胸だ。いいだろう、石石のために受けてやる。だがうぬぼれるな。貴様らに明日はない。サークルストーン、大した弾だ。石石はお前らに預けておこう。何？この石仮面の骨身は人間の脳を押すことはできる。しかし不死身の肉体を持つ我々の脳を押すにはパワーが足りない。もっとパワーが必要だ。